皆さんこんにちは。千葉市役所道路計画課です。令和3年10月28日、土気駅大網駅間の土気踏切において、軽自動車と列車が衝突する死亡事故が起きてしまいました。今後、同じような事故を二度と起こさないため、JR と市は4年4月の説明会で、翌5月をもって踏切を廃止したいことを伝えましたが、参加者が少なく、地元の方々から説明が不十分ではないかなどのご意見をいただいたことから、予定していた廃止は一旦延期することとしました。そこで同年6月から地元自治会の代表者と土気踏切について話し合う勉強会を立ち上げ、これまで計8回開催し意見交換を行いました。その内容を地元の皆様へ広く周知するため、市のホームページで公開したほか、町内会長にご協力いただき、資料を町内会で回覧していただいてきたところです。これまでの勉強会での意見交換をもとに、また地元の方で構成する土気踏切の存続を願う市民の会から土気踏切の存続についての要望書を今年の7月にいただいたことを受け、改めて JR 社内で考えを整理いただいた上で最終的な方針案をまとめましたので、今回その内容についてより多くの皆様と意見交換できる場を設けることとしました。説明動画は3本立てで構成しており、1本目は土気踏切の位置と事故概要と事故発生からこれまでについて、2本目は踏切と周辺道路の課題について、最後の3本目で JR と市の土気踏切の対応方針案と今後の進め方についてお伝えします。それでは土気踏切の位置と事故概要からご説明しますので、どうぞよろしくお願いします。まず土気踏切の位置についてご説明します。赤丸で示している土気踏切は、青丸で示した土気駅から大網方面へ約700メートル進んだ位置にあります。写真1、写真2は、現在の土気踏切を北側の大網街道側からと南側の霞ヶ丘側から撮影した写真です。続いて、踏切の事故概要についてご説明します。この写真は、事故が発生して間もない時期に霞ヶ丘側から踏切を撮影したものです。事故が起きた踏切の状態は、遮断機や警報機、非常ボタンが設置されており、幅員は2メートルで、車体幅 1.3 メートルを超える車両の通行を制限したものでした。事故は令和3年10月28日の木曜日の午前10時40分ごろ、東京方面に向かう上りの快速列車と軽乗用車が衝突したもので、列車の運転士や乗客に怪我はなかったものの、軽乗用車の運転手が亡くなられたものでした。5時間40分もの間、列車は運転見合わせとなり、外房線だけではなく、他の路線においてもダイヤが乱れ、多くの鉄道利用者に多大な影響を及ぼす事故でありました。なお、当時は警報機が鳴り、遮断機は下りた状態でした。次に、この事故が発生してから今回の相談会までの主な出来事をご説明します。死亡事故の後、緊急措置として令和3年12月に車両の通行を物理的に制限するため、車止めポールを設置しました。4年4月には1ヶ月後の5月をもって踏切を廃止することについての説明を行いました。しかし、参加者が少なく、地元の方々から説明が不十分ではないかなどのご意見をいただいたことから、より多くの皆様へ丁寧に説明していくため、予定していた廃止は一旦延期することとしました。そこで、4年6月に踏切周辺自治会の代表者で構成する土気踏切勉強会を立ち上げ、地元の皆様へより広く情報提供する方法、土気踏切の安全上の課題や利用実態のほか、踏切周辺環境について地元の方々と意見交換を行うこととしました。4年10月には踏切利用者の実態を把握するため、土気踏切の歩行者と自転車の交通量に加えて、利用目的の聞き取り調査を行いました。その後もさまざまな取り組みなどを経て、これまでの勉強会での意見交換をもとに、また地元の方から要望書を今年の7月にいただいたことを受け、
改めて JR 社内で考えを整理いただいた上で最終的な方針案をまとめ、その内容についてより広く地元の皆様と意見交換を行うため、今回の相談会の開催に至っています。このような話し合いを行っているさなか、本年4月に遮断機が下りた状態で人が踏切内に立ち入り、列車が緊急停止した事案が発生してしまいました。1件は自転車利用者が踏切内に取り残され、大網方面へ向かう下りの特急列車が緊急停止したものでした。別の1件は列車が通過する直前に歩行者が踏切内を横断し、東京方面へ向かう上りの普通列車が緊急停止したものでした。いずれも怪我人はいませんでしたが、緊急ブレーキしたものの踏切を大幅に超えて停止したものとなっており、一つ間違えれば重大な事故に直結する大変危険な事案でした。続いて勉強会についてご説明します。令和4年6月からスタートし、今年4月まで計8回行っております。その他にも地元の方々と踏切廃止後に代替路となる道路の合同現地調査や踏切の非常ボタンの横隔訓練を実施しました。これまで延べ135名の皆様に参加いただいて、都計踏切の利用実態や課題、踏切周辺道路の課題などについて話し合ってきました。勉強会の中で参加いただいた方々からは、一度だけの事故で踏切廃止は地元に受け入れられないのではないか、踏切が危険であれば踏切の安全対策を強化すべきではないか、また踏切より大網街道を通行させる方が危険ではないか、その他地元が踏切存続を主張し続けた結果、また踏切事故が起きた場合の責任を問われても困るや、大網街道が安心して通行できるのであれば踏切廃止は理解できるなど、さまざまな意見をいただきました。以上が都計踏切の位置と事故概要、事故発生からこれまでとなります。2本目の動画では踏切と周辺道路の課題について説明しますので、ぜひご視聴ください。